はい、激辛マニアユッキーです。今回はなんと UFO から久々に出ました。じゃーん、 UFO の、激辛濃厚激辛ソース焼きそば超激辛辛さ2倍パウダーということで、辛さが2倍らしいです。はい、ということでね、早速食べていきましょう。 UFO ってあれだな、久々に食うの。 UFO ってなかなかあんまり辛いの出さないけどね、出さないです。こちらが、激辛2倍パウダー、辛さ2倍パウダーとなります。ソース焼きそば、よし、UFO の略はあれですか、うまい、太い、大きいですか。そんなに太くねえ、そんなに太いかって言われると疑問です。普通じゃねって、しかも量が少ないって、量が少ないで、今回はご飯もね一緒に、じゃん、辛さ2倍パウダー入れまーす。お、あ、唐辛子っぽい色が真っ赤だ。お、これは辛そうだ。まあ言うても辛さ2倍って言っても元が辛さ大したことないだろうから、辛さを2倍にしたところで元が大したことないで終わりそうな気がする。ほら、真っ赤、真っ赤な感じ。お、辛い匂いが漂ってくる。いただきまーす。うん、大して辛くねえ。あ、でもまあ、辛くねえな。やっぱりもともとが辛さを2倍にしても元が大したことなかったんで、まあ大したことないってことなんだ。いや、味自体はうまいんだけど、うん、うん、うん、ご飯と食べるとあれやね、ちょっと辛さ度が増すね。おいしい。あー、久々にカップラーメン食った。
やっぱ飯と食うとうまいね。ああ、ご飯が美味しい。やっぱご飯と合うね。焼きそば、個人的におかずだが、焼きそばはおかずだと思ってるから。焼きそばをおかずにしてご飯を食べるって。大阪人顔負けの。最近便秘で、一回ぐらい出てないですよ。だからさっきコーラックを買ってきて飲みました。さすがにやべえな。下痢になったり、便秘になったりするんだよね、俺。不思議な人間です。でもこれ美味しかった。辛さ度数は30。ご視聴ありがとうございました。